こんにちは、ぬいこです。今回はダイエル付きシャツカラーの上襟の表と裏を入れ替えるお直しをします。着ていると折れ山の部分が擦れて破れてきたりします。裏の方は綺麗な状態ですので、ダイエリから一度上襟を外して綺麗な裏側が表に来るようにして、破れた方は裏にしてお直しをしていきます。なおメーカーによっていろいろありますが、表側裏側で端っこが控えてあるものとそうでないものとあります。こちらの白いシャツは裏襟が控えるようになっているので、表襟が少し飛び出た感じに見えます。こちらは表裏同じ状態で仕上げてあります。この控えがあるかないかによって、上襟を入れ替えた時に控え部分が、表に見えてしまうということになります。同じように仕上がっているものが入れ替えても仕上がりに差はほとんどありません。控えが見えてしまうのはちょっと困るという方はこのお直しはできません。気にならない場合のみチャレンジしてみてください。私はお直しを進めていきます。では台襟から上襟を外していきます。まず外す前に襟がついている止まりの部分を印をしておきます。これは水で消えるマーキングペンです。端と端とあと中央あたり印をしておきます。これは取り外した後ずれないための印です。裏側にも印をしておきます。裏側の位置が分かるように待ち針を刺してその位置を印をしておきます。縫い目をほどいていきます。ステッチをまずほどきます。生地は切らないように注意をしてください。一針一針ほどくのは大変なので4針置きぐらい切っておいて、裏側をこう引っ張ると一気に取れますので、ほどく際は片側だけ切っていきましょう。私は糸切りバサミを愛用していますが、こういったリッパーを使われても大丈夫です。ただしリッパーの場合はこの先がすごく薄くて入り込みやすいので、一緒に生地もザクッといってしまう可能性があるので、十分注意しながら作業を進めてください。ステッチの部分がほどけました。今度は、地縫い台襟の表と裏で上襟を挟んで縫っていますが、そのミシン目をほどいていきます。ここはぐっと引っ張らないと糸が見えてきません。引っ張ると糸がピンと張るので、そこにハサミをちょっと軽く当てて引っ掛けるとスルッとほどけます。一箇所ほどけたら少し穴が大きくなります。こんな感じで、ちょっとずつほどいては引っ張るを繰り返してください。上襟が台襟から外せました。上襟の裏側が今度は表になります。この時点で軽くアイロンをかけておきます。こちらの襟、裏襟側にプラスチックの細長い芯が入っています。今まで裏側にあったので、全然表からは見えません。ですがひっくり返すことによって着た時にこの線が見えてしまいますので、ステッチの近くで切り落としてしまおうと思います。なるべくステッチの近くまで持ってきて、なくなったのでわからないと思います。では台襟に上襟を挟んでいきます。私の表襟だった方のすれですが、完全に穴は開いてなくて少し繊維が残った状態です。もしもここが穴がある場合は、この時点で接着芯を裏から貼って補強をしておいてください。もし接着芯で貼っても収まるような穴でない場合は、布を当てて止めておいてください。その際は今度表襟になる部分、こちらの生地は一緒に縫わずに穴が開いてある方の生地だけに当て布をして縫って補強をしてください。中心の合印と
付け止まりの位置を合わせながら挟み込みます。ほどいたミシンの位置、おそらく1センチ弱だと思いますが、このミシンの穴の位置と台襟の折れ山を合わせていきます。裏の台襟、上襟、後ろの台襟、この3枚を留めていきます。真ん中を留めたら端っこを留めて間を留めていきます。この上襟の長さが同じかどうかを確認をしてください。しつけをかけて縫っておきます。ミシンの方はここにボタンがあるので、ボタンを外さないとおそらくここ縫えないかなと思います。では縫っていきます。手縫いの方は手縫い糸、もしくは普通のミシンの糸でもいいです。これはスパン糸60番になります。端っこを玉留めして縫っていきます。ここが襟付け止まりです。襟付け止まりのちょっと手前あたりから縫い始めて戻っていって、で進んでいく返し縫いのような形で縫っていきます。この辺に針を出したいので1センチぐらい離れたところからちょっと針を入れて縫い始めのところに出します。で糸を引っ張るとプツッといって玉留めが中に入ります。これをまたグッと引っ張ると玉留めが抜けてしまいますので、一度小さい返し縫いをします。こうすることによって、玉留めが抜けないようになります。この出たところからぶつかるところ上襟を貫通します。一度出します。今出たところと台襟の折り山ぶつかるところ入ります。で進行方向一度返し縫いするので端っこ方面です。針目3ミリぐらい、2、3ミリで進みます。で出たらこのぶつかるところまた上襟を貫通します。最初の方に戻ってきました。出たところのぶつかる台襟を 2、3ミリすくいます。私はちょうど、襟付け止まりのところに糸が来ました。ここは上襟がない状態になったので、今度は台襟同士の折り山をすくっていきます。ミシンがほどかれていない部分ですが、少し同じ位置を重ねて縫っていきます。でそこから今度はこっち進行方向元に戻っていきます。これで、先ほどスタートこっち方面に進みましたが、その部分と重なってきました。これで返し縫いができています。で上襟を貫通して、で台襟のぶつかる折り山をすくいます。これを繰り返していきますが、これがまあ1針目で、これが次が2針目2針進んで、で、1回返りましょう。返し縫いをして糸が緩まないようにします。こんな感じで端っこまで縫っていきます。台襟の折り山から1ミリぐらいがベストですが、しつけをしてても裏側の台襟から外れることもあります。なるべく折り山に近い位置をミシンをかけていきます。はい、ミシンで縫いました。結構端っこを攻めて縫ってみました。一箇所このあたりですかね、ミシンが落ちてしまったので、落ちた方向から見ながら少し、重ねて縫いました。ですのでこの部分だけちょっと二重に縫ってますが、着た時には全然見えないところなので大丈夫です。ではしつけをほどきます。はい、完成です。今回の台襟付きシャツカラーの表裏を入れ替えるお直しはいかがでしたでしょうか。シャツの襟は一番ダメージを受けやすい場所ですが、このお直しができると長く着られるようになるかなと思います。これからも洋裁、リメイク、お直しなど
いろいろなご提案をしていきます。ぬいこの洋裁教室をどうぞよろしくお願いします。ではまたお会いしましょう。